かしキュウリは落ちてこない。犬の秘密基地ナウ始まるよ。朝から早速まったりするいつもの2人。どうも犬の秘密基地です。トイプードルメル君も眠そうです。トイプードルクッキーちゃんもマイバッグの中で休んでいるようです。トイプードルの豆くんもみんなと合わせてまったり中ですかね。チワワのフーさんは特にいつもと変わらずです。早速キュウリをもらいに来たマルチーズのソラくん、持ち帰ってキュウリを食べます。キュウリがまだ欲しいソラくんにはキュウリあげます。フーさんがめっちゃキュウリ食べたさそうに狙っている様子ですね。しかしキュウリは落ちてこない。そしてバグのアポロちゃんが今日初めて遊びに来てくれました。アポロちゃんは、バグらしくだいぶ落ち着いた雰囲気を醸し出してますね。お尻かかれても全く動じません。ちょっと大きなスタウト兄さんがお尻を嗅ぎに来ても全く動じないアポロちゃん。ズームアップ。バグのアポロちゃんが犬の秘密基地に来る。みんなと一通り挨拶も終わったアポロちゃん、全く緊張した様子もなく、だいぶ体格と同じ感じでどっしりとしたような佇まいですかね。もう満体ですね。犬の秘密基地は飼い主様のご希望があればワンちゃんの様子を動画で配信しています。それと私フーさんの動画ブログも時々配信していますので見てください。よろしければチャンネル登録もお願いします。